ディーグレーマンの世界において一度壊れたものは元に戻らない。オッソス、いつもご視聴ありがとうございます。主にディーグレの動画を出しておりますタンさんです。ディーグレ好きの方はぜひチャンネル登録と高評価してくれると励みになります。今回の動画は最近やった星野桂先生ディーグレサイン会夜会、まあ、残念ながらね外れてしまった俺ちゃんがですが、嬉しいことに参加した人がまとめた情報をもとにね、ちょっと俺が気になるやつを参考にして、動画を作りました。まずは一つ目に、第2巻第16夜、土沖縄と空也のアリアから、それでも僕は誰かを救える破壊者になりたい。アレンのこのセリフマジで好きなんですよね。ちょうどね、アニメ版でここを見てディーグレにハマったんですよ。中学生の俺ちゃんは。アレンにとって初めての任務で洗礼を受ける回でしたよね。アレンと神田の立ち位置をはっきりさせて、アレンにとってこう葛藤する壁を意識させるためのシーン。神田にはその壁になってもらったとか、先生が言ってましたね。どうやら先生が言ってました。で、この回はディーグレの一つのテーマを描いている。星野先生としても、決意した回で。まあ、軸がね、ブレないように。まあ、一度壊れたものは元に戻らないというのも、ディーグレの軸ができたみたいです。ララが壊れるまで歌わせてくれたありがとう。というセリフは、ララが本当に言ったのか、それともアレンの願望による、まあ、幻覚なのかははっきりさせていないので、捉え方は、まあ、読者に委ねている。この回はね、座標になるような体験を描いたと。そこでやはり気になるのがさ、まあ、ティムなんですよ、ティム・キャンピ。生死不明のクロスはともかく、まあ、完全に壊れてしまったね、ティムは。じゃあもう復活しないんじゃないかと言われているみたいで、やっぱ悲しいと言いますか、不安になりますよね。もうマスコット的なね、存在。まあ、いわゆる、ポケモンでいうピカチュウですから、ピカチュウがね、死んだとなったら困りますからね。いやね、最新話でさ、ティムをさ、その、宿主の証として見せないといけねえっていうのによ、思い返すとね、やっぱね、スーマンとか、まあ、アルマとかもそうだし、あとタップの時とかもそうだったように、まあ、結局ね、やっぱ、助けられないやつは助けられなかったな、みたいなね。なんか謎の力で助けられる、そういうご都合展開は本当ディーグレイになくて、うん、だからやっぱそう思うと、ティム・キャンピはもしかしたら復活しないのが濃厚なんじゃないのかなっていう感じですけど、まあ、それと引き換えね、イノセンスとかはちょっとね、本当に、まあ、核みたいなのが壊れていない、いなかったから、こう、アレンやリナリーのはセーフなんでしょうかねっていうのがちょっと最近思うことがあって、まあ、装備型とかそうじゃん。装備型とかは、まあ、器みたいなのが壊れてないからセーフなのかもしれないですけどね。まあでも、やっぱ寄生型とかはなんかこう、まあ、体の一部だし、まあそれも一応修理が、コムイさんもやってたけど、はい。で、ミランダの能力もね、ここら辺をよくこう表してるよなっていうのが、ほんとなんか思うとこで、ミランダの能力もね、ほら、一時的にまあ壊れたものとか復活させることができるんですけど、能力を解いた瞬間に時間がこうまた戻って、朽ちていくっていうのは本当になんかよくできた、能力プラス表してるなっていう、こう一度壊れたものは元に戻れないっていうのが本当によくできた作品ですよ、全く。はい。その反面ね、ノアとかはまあ死んでも、仮に死んだとしてもまあ転生できるから、あえてね、こう真逆にしてるんですかね、このディグレのなんか世界観と、こうまあ敵のポジションにいるノアはその正反対を描いてるのかなっていうのが、またこう妄想が膨らみますよね。なんか他にも、こう、壊れて元に戻らないものが、なんかリスナーさんたちにこう心当たりがあったら、ぜひコメントで教えてください。俺パッと思いついたのが、まあさっきで言う、まあイノセンスとか、まあそのスーマンとかアルマとかタップとかね。はい。まあグゾルやララもそうですけど、なんかね、他にもあったらよろしくお願いいたします。では、また次回お会いしましょう。おっつおっつ、バイバイ。哀れな悪魔に魂の救済を。